網戸のホコリ取りの話。網戸のホコリ取りの話。網戸っていうのはホコリがたまるんですけども、どっか端の部分とかじゃなくて全面的にホコリがたまるんですね。で、私はですね、網戸のホコリ取りやった方がいいんだけど、別にやらなくても関係ないわけですよ。機能性は十分と。網戸はね、虫が入ってこなければいいだけだって。ホコリが溜まってるとか溜まってないとか、その清潔さとかいう面では気になるけども、別に機能的には問題がないと。むしろホコリが溜まってる方が虫が入ってきづらいぞみたいな、そういうこともあるし、まあいくらホコリが溜まっても空気はね、出入りするのでいいっていうね、はい、ということがあって、ホコリ取りをねしてなかったですずっと。と言いますのもね、網戸のねホコリ取りね、そんなに1年に1回やらなくてもですね、あんま止まらないし、そもそも網戸をね交換しちゃうことができるんですね。私1回ね、自分の部屋のね網戸を交換したことがあって、自分でね DIY で、まあ業者とか呼んでねやってもらうのもいいだろうけども、なんか今ホームセンターとか行ったら網戸売ってるんですよね、ロールがね。それ買ってきて、器具買ってきて、工具買ってくれば、自分でね網戸の交換ができちゃうわけ。網の部分のネットの交換がね、それでねやって、あ、これだったら2年に1回とかね、1年1回とかやればホコリ取りなんかしなくてもいい、そのまま買えちゃうわけだから、網戸ごと買えちゃうわけだから、ホコリ取りなんかやんなくてもいいなと思って、網戸はホコリ取りいらずと思って、そう思ったわけ。つまりホコリがたまるぐらいね、年数が経って汚らしくなったら、そら網戸ごと変えちゃえばいいわけだからね。で、数年経てば網戸もねどっか破れてきたりするわけだから、そら網戸ごと交換しちゃえば自分でできるから、すぐできます。そう思って網戸のホコリ取りをしてなかったわけ。網戸の掃除をねしなかったわけ。大掃除の時もしてなかったと思います。まあ網戸ちょっとぐらいホコリ溜まってても、まあ交換しちゃうかなと思って、ずっと交換しなくて、もう5、6年ぐらいずっと同じ網戸を使って、この網戸がねまたね、ホームセンターちょっといい網戸を買っちゃったんですね。網戸のロール、いい網戸のロール買っちゃったんで、なかなか破れないわけ。はい。で、今まで来て全く破れてないんだけども、そうなるとですね、ホコリがねちょっと溜まってきた、目につくようになってきたなと思って、網戸の前面にうっすらとホコリが溜まってるような感じがあると。で、一回ですねホコリ取りやってみようと思って、試しにね。で、ホコリ取りやり方よくわかんない、今までやったことないんでどうするんだと思って、本当はね網戸外して風呂場とか持ってって水かけちゃえばいいと思うんだけど、そこをやる感じでもないっていうね。どうするかと思って、コロコロってありますよ、コロコロ、手でやる、まあ、粘着シートみたいについてるコロコロ、あれをね網戸にかけてファッファーってやったわけ。で、取れる、もう本当にね絨毯みたいな感じでホコリがね溜まってるわけ。全面にびっしりとホコリが溜まってました。で、この網戸のホコリっていうのはどっかに固まってね、端っこの方に固まってとかそういうことじゃない、もう全面にびっしりと、まんべんなくふかふかになってるので、これ気づかないんですよね。毎日見慣れたものだから、少しずつ網戸にホコリが溜まっても変化がわからない。しかもどっか一箇所に多く溜まるわけじゃないから、もううっすらとこう網戸全体にホコリがあるんで、網戸とはこういうもんだろうと目が慣れちゃってね、ホコリが溜まってることを気づかないっていう、そう気づかないになれば掃除をしようっていう考えにもならないっていうね。で、久々に数年ぶりに取ったら、もう取れる、網戸、そうですね、畳ぐらいの網戸を全面を掃除したらですね、コロコロをね 10ロールだと大変な量だから、ロールを10回こう新しくするようなロールを切ってね、これ紙を切ってロールの汚れた部分を切って、で10回こう新しい面にするような、そういうね大変な作業になりましたね。
ただまあそこそこ綺麗になりましたよ。本当はこれ水洗いの方がいいと思うんだけど、まあ簡易的にはコロコロをねかけるだけでもまあまあ綺麗になります。